チャンスゾーンなんですけれども、この時点でこの直前にスイカを引いてたりしてね、このメーターが溜まってた場合はここ見たらわかるんですけど、こう奥に行けば行くほどチャンスになるんですが、最初からスイカ持ってた時は、パネルが何枚か割れますよって感じですね。すごいっすね、6さっきまで1回も抜けてなかったのにいきなり2枚目スタートしましたよ。あ、本当だ。あ、全部そのこのスイカでの力みメーターが上がってない時は青スタートだったんですよ、2人の実戦は。あ、一応終了画面が、はい、これ多分デフォルトじゃないっすね、あの解析出てるんですよ。高設定した弱です、ね、高設定した弱、はい、それが今陽介さん、まあ、6一発目で出ましたってことですね、まあ、から出てると、はいはい、ああこれ当たりそうだな。これサス 6?設定1度しだしたときに AT5、まあ、その天国っぽい100ゲームでお互い当たったりしてたんで、ね、確かにあまりチャンスオーバー気にしなくていいのかな、はい、そんな気はしますけどね。はいですね。あーあーむずいね、やっぱ2分の1。これの時にたまにちょっと待ったの、おっ、これ何、これ頑張る、あっこれ何だったっけな、これなんかもしかしてもう一回やれるってこと、なんかチャンスのやつだったと思いますよ。ちょっと待ったのストックが何個かあった下だったと思います。なのでなるほどね、はい、まだチャレンジができるっていうことですね。そういうなんか内部的にストックがあると奥に行けるんだ。ちょっとさっき下何回かしたらないよ、そんな、なかったよ、一回もなかったよね。どういうことだ、これはもしかしてやっぱそういうところを6が優遇される可能性ありますよね。そういうところがだからこそなんですかね、どうなんだろう。あ、さあ残念、僕は3セット193枚で終了でございます。デフォルト画面ですね。デフォルトですね、はい、ということで陽介さんが今、はい、僕250超えて、はい、何も起きてないっていうところですよ。6ですからね。6ですよ、初めて見ましたね。緑ですね、緑50杯以上と力みメーター、力みカウンターで星を3つ状態、3つ持った状態でチャンスゾーンに当選できました。そうするとどうなるかっていうと、このチャンスゾーン突入時にこの星3つで、ね、解放のカタラシスでまさしくこれを解放するわけですね。から1今3個あるね、はい、行きましたね。 赤行くんじゃないですか、行くのかな。でこれで要は奥のパネルから始まるよっていう話ですね。うわお、なのでシェフうま、シェフうまうますぎでしょう。なので僕はだからさっきのリノさんのところに行くときはもう2回ぐらいでいいってことね。そういうことです、そういうことよね。しかも多分期待度これで7、8割ぐらいもあるんじゃないですか。当たりも見えてるから。右、右ですね。ああ、まだ待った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 、あーない、来ちゃった。でもこれはシェフ待ったなし、シェフ待ったシェフ待ったなしなんですけど、まあこれはメーター貯めといたおかげでだいぶ熱いところから始まってるということですね。ちょっと見ていきましょうか。これ赤ですからね、買ってくれないと困るんだけどまだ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 またまたこんな、あ、一応画面が出ましたね。あ、男同士いっちゃいちゃいちゃいちゃっと我々の放送のことかしら確かに男同士いちゃいちゃ、ここでなかったないないうわー、これはね設定録もしかしたらやってるかもしれない。あ、しかも今構成テストは今日出てました。今日今弱今日ですね、出てるのが、まあ、あの6ですからね出やすいんですかね。逆に6腐らせ続けるワンゲームすごくない、本当に6これ言い始めるそういうこと自分で打ったんじゃないですか。自分で打った自分で打ったし、何だったの、僕の代も陽介さんが打ってくれたんですよね。設定ですよね、見てますよね。なんだったら設定変更の時のレバーも叩かせてもらった、はい、ですよね。だから自分で初期モードは決めた、もう勝ち取るしかないっすよ。わお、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 ああ弱っ、これダメかも。俺強チェリー、お、マット入りました、マット入りました、青でマット入りました。さす6かこれいや当たりはいいんじゃないですか。当たりは軽いですけどね、チャンスゾーンは軽いですけど、2万5000円分ぐらい、1250倍のマイナスですね。もうこれ僕のも写真撮ってるのよ、これ間違いなく6なんですよこれ。はい、あーなんかいや綺麗に2分の1だな。シェフガンバと言っておりますよ。あー待った、すっげー入る、やっぱやっぱ待ったなんだ。負けたんですけど、まだわかんないですよ、復活ありますから。あ、終わりか、なんかめっちゃ偉そうな画面出た。え、またあのあれですよ、高設定した今日バキバキで、ボイスのバキはデフォルトです。チャンスゾーンは早いですね、346、113、231、128で今、あ、はまってないですね、うん、全然はまらないです。で、これが4回目なんで当たるはずなのか。
さあ2度目の AT 取れました。ただ僕はねストックも何にもない状態からなので完全に自力勝負になります。はい、わかりました。僕の台がですね現在総投資1600枚吸い込んでるということでございます。なので2度目の AT ですよね。2度目です、やっと2回目。なんかめっちゃ終わる気満々できてる気する。そんなシェフバキシェフ6ですよ。6がどうなんだか分かんないですけど AT 中やっぱそうか。やる価値十分ってわけだ。終わりました。天国期待度アップボイスですね。天国期待度アップ、はい、これ赤何パーあんの。本当に。おお、さすがに通りました。よかった。安心した。危ねえ危ねえ。さあ3度目の正直ですね、通りました。さあ今回早かったですね。130ゲームで AT 復帰です。さあ偉そうな、ちょっと待ってください。偉そうな画面は出ておりますけれども、2セット140枚高設定したジャック、高設定したジャック、はい、からのバキー。おお、ありました。バキー、本当にバキーだった。倒れた。あ、なんかまた偉そうな画面が。高設定した今日です。高設定した今日かなり出ますね。出ますね。あの確定系出てないですけど。終わりました。設定ロック3連勝しねえな。そんなことないと思います。南国育ちみたいなことないあるのかな。そうしたら全然どんどんマイナスになってくるじゃないですか。どんどん AT 300なんで。だって人間設定得るというさっきの話がじわじわきます。やかましいわ。やかましいわ。人間設定得るはおもろい。やっぱ早いだチャンスの。当たるな。6は今のところ3連続で天国にいますね。これでワッタ出たら露骨なんですよね。露骨、本当に露骨っす。今まだね初期状態なんで。右中なんだ。待った来るかどうかっすね。これで来るか。来ない。早いんだけど負けるな。終了画面はデフォでした。デフォでした、はい、あ、ボタン押さなかった、失礼。強くな見せてください。俺の6はダメだ。もう僕は6の挙動いいからフリーズ見せろって言われちゃった。お知らせです。600踏みました。来ました、チャンスゾーン天井でございます。からのはいですね、ジロー君が設定6で通常 A 行くんかと。本当にその通りでございます。行きたいですね。行っておりますんで。さあ、これは星2つなんで、黄色緑まで行くのかな。ああ、なんでこれなんか、これもしかしたら6の恩恵じゃないの。何これ、ハマったがゆえに。もしかしたら6は通常 A 行かないけどもとか。最後にとんでもないの来たよ。やっばやっば。陽介さん82分の1引くしかない。82分の1。俺もなんか噛み始めた。ちょっと疲れ始めた。ちょっとやべえやべえ、それはやばい。最後の最後で何やってんのこれ。サムネやん。右通したいで。サムネやん陽介さん。うわー怖い。でもそれ、ちなみに左ファーストが82分の1なので82分の1で。頼む右よつきさん、頼む、ほんと頼む、頼む。あー安い。まあ安いけどもですよ。まあ夢は見えましたね。エンドルフィン、あ、エンドルフィンの効果なんか発動してました。いや、なんかよくわかんないです。初打ちなんでちょっとわかんないですけど、その腹痛けがねみたいなのがあるんですけど、でそれの可能性はあるけどかもしんないですね。ちょっと待って、血圧が上がったよ俺。やばエンドルフィンだったらしいです。あ、やっぱりそう、あげましょう。ということで、コブコブさんからそうです、ね、が先ですね。うん、サブ先で、まあ、はい、デンマさんもあげてもいいかな。同時に行きましょうか、はい、これはでかかったんでしっかりと確認してくださっていたコブコブさんとメンマ7939さん、はい、はい、ありがとうございます。1000円です。デフォ、終わった。終わってもた。6濃厚大、6濃厚大のですね、スラップグラフがこちらになります。なんかおし皆さんおっしゃる通り、じゃあ2と6と差ってなんだろうっていうところを本当は僕見せたかったというか、はい、見せないといけなかったんですが、そして僕がまあ先ほど見せましたけど、まあ多分2500倍ぐらいマイナスですね。